こんにちは、千代子です。ようこそおいでくださいました。今回チャレンジしているのは自動走行の掃除ロボットです。なんで今更掃除ロボットを自作するのでしょう。通販や100円ショップで1000円以下のものが売り出されたのが話題になったではありませんか。でも実際問題として使い物になる掃除ロボットはやはり1桁か2桁値段が違うようですよね。激安品は走行に関しては障害物を避けるというのではなくて、ぶつかったら方向転換をするという猪突猛進体当たり仕様だったり、また肝心の掃除能力に至ってはむしろゴミをかえって撒き散らしていくといった笑いを取って楽しませてくれるガジェットもあるようですよね。求められるものが掃除能力の高さよりも笑いの方なら低予算で自作したっていいではないかと居直るわけです。私が欲しいのは吸引はしなくていいのでフロアワイパーでホコリを取ってくれる掃除ロボットです。体当たり方針ではなくて、衝突はなるべく回避してもらって、壁や家具、そして自分自身にダメージを加えないようにすること。センサー付きで自動走行するフロアワイパーです。アルドゥイーノで制御されるスマートカーなら、先人の皆さん方が動画やアルドゥイーノのプログラム、すなわちスケッチをいろいろ公開してくださっています。障害物を確認しながら走行する二輪駆動や四輪駆動のロボットカー、そういう車にフロアワイパーのヘッドをくっつけて床をぐるぐる散歩しながらホコリを取ってもらおうという目論みです。部屋の隅の方は自分で掃除するけど、壁や家具がないところにワイパーをかける単純作業からは解放されたいのです。決して広い部屋じゃないんですけどね。ロボットカー本体の材料を見ていきます。今回作ったのは2個の TT モーターそれぞれに車輪が2つついて、それにボールキャスター1個を加えた三輪車です。マイコンはアルドゥイノウノの互換機を使いました。制御にはマイコンだけではなくてモータードライバーが必要でした。TT モーターに使われる DC モーターには高い電流が必要だそうで、アルドゥイーノからの電力供給ができないし、またアルドゥイーノに電流をたくさん流すと壊れてしまうかもしれないそうなんです。その辺のところをモータードライバーがうまく計らってくれるのだそうです。TT モーターと車輪、モータードライバーはセットとして購入しました。車輪はシャフトに直接はめられるようになっています。ボールキャスターはホームセンターで物色しました。こちらは障害物を感知するための超音波センサー。目が2つあるので、この子が取り付けられると急にロボットっぽい可愛いビジュアルになりますが、2つの目のうち1つはスピーカーで、もう1つはマイクです。超音波を出して、それが物に当たって跳ね返ってくるまでの時間によって前方にあるものとの距離を測ります。コウモリと一緒ですね。このセンサーの向きを変えるためにサーボモーターも必要です。それから今回はセンサーシールドも使いました。マイコンの上にくっつけて機能を拡張させるものということです。結論から言うと絶対必要なものというわけではなかったです。私は以前ヨレヨレのショッパーバッグの中にマイコンと TT モーター、それと赤外線受信センサーを仕込んで、さりげなく床にポイって置いておいて、テレビのリモコンが押されたらいきなりショッパーがガタガタと歩き出すといういたずらを家族に仕掛けたことがあります。いつか動画にするかもしれません。で、その時にはセンサーシールドなしでいけましたし、ちょっと迷ったのですけれど、カプチーノ1杯飲んだつもりで一度買ってみました。結果的にはなくてものすごく困るというわけではないですけれど、センサーシールドを使った方が配線がいつもよりもすっきりしたように思います。
マイコンの入力端子ごとに電源端子とアース端子がついているので、モーターやセンサーからのジャンプ線をひとまとまりの束にしておけたのです。これらのパーツを埋め込んでいって車の形にする専用の枠、いわゆるシャーシーは使いませんでした。木の空き箱を使いました。おそらく和菓子かお寿司系のものが入っていたのでしょうね。何か美味しいものだったのかもしれませんが、残念ながら全然覚えていません。スイッチは少々しょぼいですが、とりあえずうちにあった小型ブレッドボードとスライダースイッチを使いました。スケッチをマイコンにアップロードした後、第一段階ではこのような形でモーターの制御の試運転をしていたのですが、なかなかうまくいかず、時間だけがいたずらに過ぎていきました。どうやら超音波距離センサーが壊れていたようなんです。センサーが働いているのか、まず確かめておくべきでした。こういう簡単なコードをマイコンにアップロードしてパソコンにつないだまま Arduino IDE のシリアルモニターを開くと、センサーが測定した距離がセンチメートル単位で印字されます。センサーの前で手や物を近づけたり離したりして、ちゃんと働いているかどうか確かめます。このセンサーは大丈夫なようですね。TT モーター2つは竹ひご2本でつなげてから箱の下にくっつけました。接着にはグルーガンを使っています。グルーガンは高級的な接着には向かないけれど、取りたい時にはパキッときれいに剥がれてやり直しが効くので、試作には良いですね。サーボモーターでセンサーの向きを変えさせるには、ホーンにセンサーを固定しなければいけません。コークを使いました。センサーの裏側の回路がむき出しなのが不安でしたので、ちょうどいいコスメの箱に入れて、爪楊枝でコルクとつなげてホーンに固定しました。これでサーボモーターでセンサーを動かせるようになったので、このサーボモーターとセンサーのセットを箱の前方に取り付けました。センサー付き自動走行ロボットのスケッチは、例によって先人の方々がネットに載せてくださっていますので、それらを土台にして必要に応じて自分なりの変更を加えていきます。これらのライブラリーはインストールしないとコンパイルできないようだったら、Arduino IDE 上のライブラリーマネージャーで検索すれば出てきますので、自力でダウンロードしなくても大丈夫でした。Arduino のデジタル端子2345が TT モーターの回転を制御しますが、それぞれモータードライバーのピン IN1、IN2、IN3、IN4 とつながっています。この4つのピンのハイとローの組み合わせで、停止、前進、後退、右へ曲がる、左へ曲がると車の動きが決まります。TT モーターからは右側のモーターにつないだジャンプ線はモータードライバーのアウト1、アウト2に入り、左側のモーターからのジャンプ線はこちらのアウト3、アウト4に入ります。私の場合はジャンプ線をつける金具が車の内側、シャフトが後ろ側になるように TT モーターを取り付けたのですけど、このスケッチですと右側モーターからは上側の金具からのジャンプ線をアウト1にして、左側のモーターからは上側の金具からのジャンプ線をアウト4にするようにしたら、どちらの車輪も前進すべき時には前進するように回転しました。ところでジャンプ線なのですけど、TT モーターのこの金属部分に結ぶようにつなげられるようにはなっていますが、この金具はそれほど丈夫ではないようで、試作中にいろいろいじくっている時にねじれてくるだけではなくて、最悪ちぎれてしまいます。ハンダ付けをしてその上からグルーガンで留めました。モータードライバーの端子 IN1、IN2、IN3、IN4 の両側には
ENA、ENB という端子があり、それぞれのモーターのスピード制御用です。私のモータードライバーは配達された時、ENB にだけ短絡用のピンが刺さった状態でした。もしスケッチでモータースピードを指定しない場合は、ENA、ENB の両方をショートしている必要があります。でないと、短絡してない方のモーターは動かないようなのです。私は掃除をしてもらうことを想定していたので、あまり走行速度が速いのは良くないかもしれないと思い、デフォルトの速度ではなくてスケッチで調節できるようにしようと思いました。なので短絡ピンはなし。ENA は Arduino のデジタル端子6、ENB はデジタル端子7につなげました。この部分ですね。センサーと前方障害物との距離がある程度縮まると一旦停止するようにします。ここではとりあえず40センチと長めにとっていますが、この数値も必要に応じて調節します。超音波距離センサーとサーボモーターからの線はセンサーシールドに直通。センサーのエコーピン、トリガーピンはArduino のアナログ端子 A1、A2 にそれぞれつなぎます。サーボモーターはデジタルピンの8から指令を受け取ります。前方障害物が一定以上近づいたら一旦停止して4秒交代、左右を確認、左側も積んでいるようだったら右側へ方向転換、でなければ左へ。当初は直進して壁の近くに来たら直角に右へ少し進んで再び直角に右ターンして逆方向に直進というシステマティックな動きで床をカバーしていけばいいと思っていたのですが、ぴったり直角に曲がるというのは結構調節が面倒そうですね。電源についてですが、電池ボックスからスライダースイッチを経由してモータードライバーの 12V ピンに入り、そこから Arduino のセンサーシールドの VCC ピンにつなげています。Arduino への電源供給ならモータードライバーの 5V 端子とつなげればいいのかなと思ったのですが、それだとモーターが動きませんでした。また私のモータードライバーだけなのかもしれませんが、接続がかなりセンシティブで、ジャンプ線はちょっといいものを使って端子のネジはかなりしっかりと締めないとなかなかうまく働きませんでした。これは切って使えるジャンプ線なのですけれど、結構しっかりしていそうです。こちらを先をちょっと曲げてからモータードライバーの端子に挟んでネジ止めした方がうまくいった気がします。これも私の場合だけかもしれませんけれどね。フロアワイパーのヘッドは梱包材だった発泡スチロールを切って紙を巻いて作りました。洗濯バサミでダストシートを挟めるようにしています。ショベルカーみたいに箱の前方に引っ掛けて使います。モーターの回転速度などスケッチのパラメーターが同じでも、床の素材が変わったりワイパーヘッドをつけてバランスが変わったりするとターンする角度も変わってしまいます。というか、それよりも直進モードの時なかなかまっすぐ前へ進めないんです。車軸の具合が左右でちょっと微妙に違うのかもしれないし、いろいろと試して調節の必要がありますね。超音波距離センサーの位置はもっと低い方が良かったです。また将来的にはセンサーを増やして後ろや横も確認できるようにしたいです。挟まって身動きが取れなくなった時のために、測定距離が一定時間変化しなかったら音声で教えてくれるようなスケッチも書いてみたので、これもそのうちアップロードして試運転してみます。というわけで、ホコリワイパーロボットの試作第1号でした。広い部屋でもないのに自分で掃除した方が早いでしょうという全くもってごもっとも土星論でのツッコミはどうぞご容赦ください。
ここはもう改良を重ねながら意地でも使っていく所存です。最後までご覧いただきありがとうございました。どうぞまたいらしてください。